どうも、パピチンです。不器用でも楽しめるペーパーマリー実況パート50最終回です。やっていきましょう。いやー、この始まりから始まるこの始まりから始まるのはパート1ぶりですね。エンディングを見てから、まあ、何も手つけてないんですけど、これ押して始めるとどっからスタートなのかな。じゃあやっていきますか。今回は残りのあれですね。あれ？セーブポイントここ？まあいいや。今回は残された、まあ、謎解きとかを回収していければいいなと思います。あれ？あ、ピンポンパンポン。大博物館より一部のギャラリーのエリアが増えました。大博物館の完成を目指して引き続き冒険しましょう。一部のエリアが増えたって。なん、聞いてるかクッパ。これさ、もう一回ラスボス戦とかある？あー、あるね。ゼリーコマでるるるる。なるほど、なるほど。一応、まあ、RPG あるあるなんですけど、エンディング終わっても、ラスボス戦だけは戦えるよっていうやつですね。ということで、カットで。はい、ということで、不思議な力を使ってね、戻ってまいりました。このピンポンパンポンもさっき見たんだけど。一応、説明すると、エンディングまで行ってクリアした後になったけど、時間軸的には、その、ラスボス挑む前ですよっていう話ですね。じゃあ戻るか。あ、オリビア。あら、こんなところにどこなんてありました？お外に繋がってたりして。そっか、オリビアいんのか。はいはいはい。オリビアも、まあ、いなくなる前ですね。引き続き冒険をしましょうと。まあ、そうだよね。オリビアいなかったら、髪の手とかも使えないしね。ごめん、なんか、ご都合主義みたいなこと言って。じゃあ、まず、どうしますか？せっかくだから博物館見ていくか。トロフィー。マリオさん、トロフィーが届いてますよ。リングのチャンピオン。これは、あれですね。海でリング島で戦った時の、トロフィーですね。マリオさんが手に入れたトロフィーはお宝ギャラリーに展示しています。トロフィーのコンプリートまで、あと14個ですよ。マジで。新たに展示品が増えました。マジで？マジで?14 個もあんの？嘘でしょ？ブクブク131センチ、三日月島。この辺さらっと見ていきますか。アートギャラリー。パートいつぶりだろうな。だいぶ序盤にさらっと見たけど。まあ、あれからね、どれだけ増えたかって感じですね。この辺も解放できるでしょ、多分。333枚もあるよ。333キノピオ。じゃあ最初から解放していこう。キノピオポイント。いや、これ絶対足りなくなるよな。これは？あれね、パート1のね、ピーチ城乗り込んだ時の、これはキャンプ場のとこですね。あんな、兵法の明かりなんてあったっけ？知らんぞ、俺は。これなんだろう。アイコンか。なんか右下の、真ん中の下のさ、ぐるぐるってなってるやつ何？なんか全然知らない。まだまだ、隠し要素がありますね。マジか。青紙テープ。これ一枚ずつやっていこうと思うんだけど、ただなんか全部振り返ってたら大変そうだから、1エリア1枚までで。これは僕が、ね、収録終わった後にひっそり楽しむんで、皆さんは自分の目で確認してくださいよ。こんな甘いんじゃねえぞ、マジで。
そりゃそうでしょう。ちょっと触りの部分だけやってね、みんなの、ね、あの、そう、やりたくなる精神をかきたれる、かき、もう言えない。諦めたわ。こういうね、序盤だけ、触りの部分だけ見して、あとはもう自分の目で確かめてみてくださいよっていう、これずるい広告の仕方みたいな、やってきますよ。これあったね。これ割と最近の記憶だから覚えてるぜ。キャラクター。キャラクターめっちゃ使うじゃん。うわー、これは見たいなー。でも見せない。じゃあ回るとこがいっぱいあるんだよ、ほんとに。なんで、こんな博物館にね、全部時間費やしてたら、パート100ぐらいになっちゃうよっていう話なんで、これも結構集めたつもりでいるけど、まだまだ空きがありますね。セミとかね、蝶とか花とか、狼テープ、あんま覚えてねえな、もう。あ、猿とかいたね、川下りのところにね。黄色は虫、スコップ、ドクロ。これは、キノピオが化けてた折り紙の種類ですね。最初に説明するべきだったな。紫テープは、あと一種類か。ここは？お宝ギャラリー。ナンバー1から60まで。全然埋まってないじゃん。34種しか埋まってないよ。ページどうやって書いたの？あるか。まだまだ空きがありますね。あ、この辺すごい。もみじ山あたりか。これ戻っちゃった。ここからだんだん多分分かってきたんだろうな。ペーパーマリオってどんなゲームみたいな。ここにある野郎的な。そんなことなかったわ。全然埋まってなかったわ。いや、もっと埋まってないじゃん。あ、これ最初か。ページ1、4分の1だもんね。最初の本当に見つけてないね。これは、焼け砂大砂漠か。あ、やっぱこの辺は埋まってるわ、結構。あー、デクニーいたね。で、一番最初に、最後に撮った折り紙帳と。ここの二つはキノピオタウンで入手できますっていうのが気になるね。これ多分エンディング後じゃないと撮れないやつだよね。なるほどなぁ。これも見つけられたら、見つけるか。折り紙キャラクターギャラリー。これ結構、あ、星ついてる。全部埋まってるやつか。いや、これね、僕失敗したんですよ。ページ2分の1。これ敵途中から戦うのめんどくさくなっちゃって、結構逃げてたんだよね。なんで強制的に戦うやつは戦ったんだけど、逃げられるやつ逃げちゃったんだよな。だから多分埋まってないと思うんだよね、この辺とか。いやー、失敗したな。あとどこ？ここ？紫。この辺はでも、ずっといたやつか？カラスの前が何だったんだろう。メガブロスとかいたね。一個ね、戦闘シーンカットしたじゃないですか。なんで多分、もしかしたら、あれこんなキャラいたっけみたいな。思うかもしんないけど。まあ、いたんですよ。今作の、まあ、いいところでもあるんだけど、悪いところでもあるんだけど、ちょっとね、戦闘シーンがめんどくさくなってくるなっていう感じですね。
毎回パズルを解かなきゃいけないっていうのと、あと逃げるが一応あるんだけど、あれがなかなかね、逃げられないんですよ。あ、これはいいぞ。音楽ですね。うわぁ、これはもうおなじみのやつね。で、俺やっぱ、これ聞きたいんだよ。ギンギンモリモリ。聞こう。いやー、最高でしょ。これはパート2とか3ぐらいでやったデク G のところですね。これ良かったよな。元気になったデクにもあるよ。あ、これね。赤紙テープのサウンドとか、撮ってないんだ。ちょいちょい空きがあるけど。なんでこの赤紙テープの。あ、隠されてるのが赤紙テープのサウンドってなってんのか。どこの場所と教えてくれないんだ。いや、めちゃくちゃあるなぁ。で、今作っていうか、まあ、ペーパーマリオシリーズ通してだと思うんだけど、まあ、かなり音楽に力入れてますよね。いやー、ボム兵。懐かしいよ、ボム兵。いや、僕ね、まあ、いろんなキャラ出てきたじゃないですか。そんな中でも、やっぱ一番ボム兵が好きでしたね。やっぱね、終わり方というか、身を挺してオリビア救ってくれたっていうのもあるんだけど、何よりあのキャラがすごい面白くて、僕的には結構ハマりましたね、あれは。ゴムゴムエンターテイナーか。よかったよな、ボム兵、マジで。いいキャラしてたわ。本当に手のかかる子が一番可愛いからね。ボム兵の励まし。ボム兵の決意。ボム兵って見たら再生したくなっちゃうな。いやー、いいなー、本当に。今でも泣けてくるもん。あ、いいね。あと僕が一番シリーズ通して気に入ったのはこの辺の曲なんですけど、あの遺跡、キノピチ遺跡あったじゃないですか。その時にゲットした曲ですね。ハッピーラブ。ディープバイブス。ボルテージマックス。これマジでいいよな。スリリングナイト。こんな感じかな。スペシャル。あ、これ最後の、ねか。ビーチ上編か。最後の方も音楽かっこよかったよな、めちゃくちゃ。ラストバトルとか、マジでかっこよかったわ。いやー、マジでいいね。サントラ、あるのかな？出したら僕、買いますわ。よっしゃ、行くか。例えばゲストも釣ってたな。99センチ。まあ、この辺も主がいるって言ってたから、まあ、釣らなきゃいけないんだろうな。トロフィーとかもらうには。よし、じゃあ、どこに行きますかね。あ、え、
こんなところにフィギュアが。折り鶴。うわぁ、しかも、憎いなぁ、これ。紫と黄色の折り鶴ですね。オリビア。オリビア。ま、オリビアここにいるんだけどね。アニメを止めなくちゃ、博物館の土管の部屋からガザに向かいましょう。もう向かったよ。君が知らないところで解決したんだ、事件は。そんなもんかな。ピッチ上も、ね、取り返してないことになっちゃったから、あそこ行けないね。あとどこ行きますか。そういえばここのギミック解いてないですね。どうやって攻撃していくんだろう。いや、ここはマジで気になるポイントの一つだったから。はい。いや、いけないな。もう何回このジャンプしたんだろう。どうにかしていくはず、いけるはずなんだけど。やっぱ裏かな。上から侵入できるとかないかな。このアイテム選択の画面も出てこないってことは、鍵ではないんだよな、多分。となると、何？こじ開けるしかなくない？なんか鍵を使いますか？みたいな。出てこないから。そういうことじゃない、とは思うんだけど。やダメだ。わかんない。すいません、攻略を見させてください。僕に、インターネットを使う力を。行くぞ、オリビア。神の手、インターネット。ちゃんとね、神の手で、インターネットを操作しているので、まあ大丈夫ですね。キノピオタウン。はい、ということで、ヒギね、神の手、インターネットを使うことで、これこう分かったんですが、どうやらね、ここだけじゃ解決しない問題らしくて、ちょっと、指定の場所に、まあ、行ってこいというところなんで、まあ、そこまで行ってきますわ。と、ということで、キノピオさん、キノピサンドリアまでやってきました。そうだよね、キノピサンドリアだよね。で、なんかどうやら、ここに、あそこの家の主、まあ、家主がいるというところなんですが、ここさ、前から上に虫がいるね、みたいな話をしてたじゃないですか。で、どうやら、なんか上から、あ、じゃあ裏から、生きるらしくて。これは気づかなかった。いやー、本当に、ネト神様ですね。これでようやく、助けると、私、金ピカが大好きなんです。で、どうやら、今のが、あそこの、キノピータウンの家主らしいです。2階の。これで、ようやく条件は解放したんですが、ついでに、この、下のシーソーあるじゃないですか。あいつも、うまく飛べないな、みたいな、言ってたと思うんですが、こっから、飛び降りと、ちょっと待ってよ。そこ、自動的に操作してさ、ちゃんと乗るのかなと思ったんだけど。ちゃんと端っこに乗らないといけないですね。ここかな？はい。もう。で、これですね。この、なんか、跡がある場所から飛び降りると。OK。うーどーん。あ。大丈夫？俺は痛いんだ。まあ、そうだろうね。なるほど。シーソーを使って、この上のキノピを救出できるのか。全然想像できなかったな。ありがとうございます。これでやっとキノピオタウンに帰ることができます。私タウンで一番豪華で大きな家に住んでるキノピオなんです。ごめんなさい。こっちが家主でした。あれ？てっきり上のやつかと思ったんだけど。お礼をさせていただきますので、タウンに来られた際にはぜひお立ち寄りくださいと。なるほどね。こっちが家主でしたね。ということで、じゃあ、家主のとこまで戻りますか。はい、ということで、帰ってまいりました。あ、いる。おめえ、何くつろいでんじゃん。まあ、自分の家か。まあ、それならしょうがないな。
まあ、マリオさん、キノピオサンドリアでは、どうも、大コイン持ち。大コイン持ちって言うんだ。大金持ちのこと。大コイン持ちのキノピオです。これ、あの時のお礼です。拾わせてあげます。なんかすげえ息つかないやつだったわ。家の鍵は全部開けておきました。ご自由に見学してくださいねと。あー、なるほど。いや、うめえうめえ。これで、裏から侵入できるよと。無駄にジャンプできそうな感覚を作るからさ。いやー。これはね、本当なら、ね、自分の頭で考えて解きたかったんだけど、難しいな。これで、橋が開通したと。あ、デクの山のログハウス。え？ここで出るんだ。そのデクの山のログハウスの謎も解いていきたいんだけどな。ちょっとじゃあまた探検しに行きます。そういえばさ、ここのアイテムショップもさ、一個開いてたよね。一番右上が空きだったんですよ。あ！入荷されてるじゃないですか。ちょっとちょっと。これは買わなきゃダメでしょう。みんなのおかげで、ピーチ姫の激レアお宝フィギュア。よっしゃ。ということで、49,000円 ?63,000円 OK。ギリ買えるね。ということで、ピーチ姫はお金で買うものですよ、と。やったー、ピーチ姫のフィギュア。あ、5万コイン以上買われましたね。ゴールドメンバーズカードを進呈いたします。やったー。てかまあ、ね、5万ゴールドって言ってさ、4万9000ピーチ姫だったからさ、あれ1個で大体どうにかなってたよね。メンバーズカードはこれが最後です。たくさんお買い物していただき、本当にありがとうございましたと。じゃあちょっと装備しておきますか。このアクセサリーも、まあ、いくつか空きがあるんですよ。多分ね、これ、天空、なんだっけ、天空スパラントで買えると思うんだけど。あ、勝手に装備されてるわ。あと、これが何なのか気になりますね。うん。あとどっか、アクセサリー屋か。アクセサリー屋も見ていきましょう。久々に盗みに来たぞ。なんか、いいもんあるか。新しいアクセサリーは入荷待ちです。なかったです。さよなら。そういえば、この、マリオには地図機能があるんですよ。ペーパーマリオには。で、全然見てなかったんだけど、ちょっとおさらいしていきましょうか。まずデクの山から冒険が始まったんですけど、この辺は、いやー、お宝発見率 67%。まあ、俺あと1個ぐらいだと思うんだけど、まあ、あんまり埋まってないですね。キノピオタウンは、あれだね、お宝以外は回収してる。落書き水路も結構取り残した。土神寺院はいいですね、ハテナブロック以外。見晴らしたわ。この 0% ってやばくない？嘘だ。まあ、スカスカな修復率はなかなか高成績ですね。100%。いいね、いいね。あとはまあ、お宝発見率が若干悪いのかなって言ったところで。キノピサンドリアな、いや、ありそうだね、いっぱい。あー。取り残しは結構、つけ、ドクロ島 100% だ。まあ、でも島か。しまうなぁ。結構埋まってるだろうね。で、天空スパランドと。キノピオ救出率 0% なんだが。え、いた？全然僕わかんなかったですね。折り紙城もありますね、取り残し。マジかぁ。結構やり残してるわ。情報、神様の章。お知らせ。これはいっか。こんな感じで、まあ、エンディング見たものの、
なかなかやり残していることはあるんですよ。全部やっていくとね、本当に時間が足りないのと、ネトガミさんも乱用しなきゃいけないので、まあまあやっていこうとは思わないんですが、ちょっとあそこのログハウスだけは気になるので、絶対解いてやるぞという精神でいます。があったかな？見るところ。ということで、ログハウスのね、件をね、いろいろ調べてたんですが、全然わからないと。言ったところで、またネトガミ様に頼ってしまいまして、どうやらこの海の 3C ですね、このちょっと上行ったところに、まあそのヒントがあると。ここにどこにあるの？ 3C と言われましてね。でも別に島があるわけでもないんですよ。ここでなんか特別なアイテムが手に入るっていうのを聞いた。あ、兵法がいるね。海の底にひときわ大きな貝が見えるんだ。さすがに潜ってあそこまで行けないよ。じゃあここで潜ればいいのかな。どれどれ。てかね、こんなところでさ、ログハウスのヒントがあると思わんやん。あったあった。キラキラ。いや、これも良かったね、ほんと。海に潜れんの感動したわ。海月。このキャプテンピオもいいキャラしてたね。大きな貝。どでかい貝。炙るとうまそう。どっかの山に焚き火があったよな。っていうことなんですよ。で、前々回、焚き火の謎は解いたんですよ。日神様があったと。おっきい、これどっかで焼いたりしてみたーい。ということで、じゃあ、ログハウス戻りますか。ね、みんなもさ、ね、ちょっとネト神様使って不満もあると思うんだけど、まあね、この、大海原のような大きな心で許して。はい、ということで、ログハウスまでやってきました。ここで貝を焼けと。この日で何かを美味しく焼くのかしら。大きな貝。いや、貝うめえよな、マジで。バターと醤油でな。やりてえな。ガタガタガタ、パカッ。あっちー。バター醤油にするぞ、お前。危ない危ない。私が美味しく焼けちゃうところでした。あ、マリオさん。助けてくれたの？ありがとうございます。私、ここの管理人です。バーベキューの食材を探しに大海原へ行ってたんですよ。なるほどね。一応ストーリー性はあったんだ。あー、お家に帰ってこれてよかった。あ、そういうことか。キノピオ救出率 100%。こいつ、一体やったってことか。で、そのお家っていうのが、このログハウスね。なるほどね。ここに住んでるキノピオが裸で帰ってきたよ、と。お邪魔します。まだ裸かい。服を着ろ。あーってか、やっぱり我が家は落ち着くな。いや、服を着ろ。服がないんか。あ、デクジーのフィギュア。やったー、嬉しい。それ、裏山に生えていた一番大きな木なんです。木材や薪に使わせてもらって、とっても助かってます。本当、感謝しかないですよ。今もうデクニーになっているよ、彼。裏山の木が大きくなったら、また切りに行かなくちゃ。もう行けるよ。よし。はい、ということで、キノピオタウンまで帰ってきてまいりました。いや、もうね、もう思い越す、もう最後ぐらいちゃんとしようぜ。はい、ということで、キノピオタウンまで帰ってきてまいりました。いや、もうね、思い残すところは、ないですね。まあ、ないと言えば嘘になるけど、まあ、正直この動画シリーズで、まあ、触れることはないのかなと。あとは、まあ、自分でね、のんびり集めていこうかなと。フィギュアなり、トロフィーなり、やっていこうかなと思うんですが、いやー、長かったペーパーマリオシリーズ。まあ、これでパート50にして終わりですよ。
なんかね、全パートでも結構思い出をやらないやらを語った気がするんだけど、いや、本当にね、いいゲームだなと思いますね。だってまだまださ、やり込み要素があるんですよ。結構長い時間プレイしたんですよ、僕も。何時間はわかんないけど。でもさらに、やることがあると。やることがあるゲームはいいゲームだっていう僕の中での、なんかあるんですが、一個の条件として。ということで、残りのフィギュア等はね、この動画シリーズでは触れないので、まあ皆さんの自分の目で確かめてみてくださいと、言ったところで、ペーパーマリオ折り紙キング、これにて、終了。またね、どっか違う動画で皆さんとね、お会いできれば嬉しいなと思いますよ。それでは、またいつか出会えることを期待して、バイバイ。